選手の方たち、元、ね、あの選手だった為末さんなんかも多分命をかけて命を焦がして本当にそこにいたと思うんですけど、その挑戦、その限界への挑戦っていうものがやっぱりその各国皆さんあると思うんですが、このホームである日本っていうのが各分野において絶対起きなきゃいけないことだと思うんですね。だからこのパナソニックさんもそれに対して多分リミット、限界への挑戦を続けてそこに向かっていくでしょうし、で、例えば今僕着ているこの洋服、これ桂由美さんの、コレクションですけど、彼女何十年というキャリアの中で未だにパリコレにその服を出展されてっていう、まあ、常に挑戦があって、だからそういうスピリットだから僕は習いたいし、まといたいと思うんですね。で、そのなんかここに来られてる方もそうですし、オリンピックを見る方もそうですけれども、なんか本当に日本が持ってる一番の僕は素晴らしいものって精神性だと思うんですよ。だから時間、時代が変わっても脈々と何かこう伊勢神宮というのに受け継がれるそのスピリットっていうものが世界に新しい最先端の技術やそういうものと同時にこう伝わっていって、本当に世界が一つになるっていうのを体感できたら、スポーツエンターテインメントもそこの垣根はなくてもっと大きなメッセージが見えてくると思うんですよ。だから先ほど為末さんが言った全員で走る、僕も同じことでダンスイズワンですって言ってるんですけど、ダンスはダンサーのためだけにあるんじゃなくて、このハートビートを持っている人間全員にあるということを言っていて、その人たちがみんなが踊り出して一つになれば、究極言うと世界のいろんな紛争問題ってあるじゃないですか。もうこれ本当に僕のすごい変な発想なんですけど、各国首脳の方たちもみんなこれ踊ってほしいと思うんですよ。これ踊ると本当に繋がってしまうんですよ。そういうものもなんかすごいシンプルに走るみたいな、踊るみたいなことっていうのをなんか日本を舞台に実現した時に初めて、なんかそれはやっぱり技術がなきゃできないので、そこも全て掛け算して、そのチャレンジとともに、その精神性とともに一つになれたら、なんか日本が2020年に提示するべきものっていうのがあるんじゃないかなと、夢が一つになるんじゃないかな、それがドリームワンなんじゃないかなというふうに思っています。僕のドリームワンです。東京オリンピックを本当に楽しみにしてるのは、本当に東京に僕は生まれ育ったんで、ここにオリンピックが来るんだというのは本当にこうワクワクしてるんですけれども、まあ、きっと東京の街中がオリンピック一色になり、こうみんなが本当にこう、まあ、どんな雰囲気になるのか、まあ、多分かもう そこかしこにパブリックビューイングの会場ができたりとか、まあ、なんかきっと、ね、テレビとかじゃ、まあ、僕テレビの仕事とかもいいんですけど、きっとテレビじゃ追い切れない競技数があって、みんなそのテクノロジーも発達して、もうみんながスマホで中継し合って、もう何中継が、まあ、5G の時代でもなくて、なんかそういうようなこう盛り上がりみたいなことがそのオリンピックで作れると思うんですけども、なんかこのオリンピックがやっぱり終わった後もその盛り上がりとか、みんなのそのなんかこう一緒になんかやろうぜみたいな、そういうコミュニティとかネットワークみたいなのがですね、なんかうまくこう今後も残っていって、まあ、もう相当な東京が今持ち主なんで、東京が超盛り上がるぞみたいな感じにこうつなげていくようなものにしたいなということ、まあ、とにかくあとなんとかスタジアムにで観戦したいので、でも抽選がすごいじゃないですか、多分ちょっと高いし、なんとか仕事を作ってですね、潜り込みたいなというふうに思ってますっていうのがあれです。はい、はい、ちょっとした個人的な目標までよって思いましたけど、はい、ありがとうございます。非常に示唆に富む皆様のお話、もっと聞いていたいところですけれども、ますます東京について楽しみに、皆さんなったかと思います。お時間が迫ってまいりました。ここから質疑応答の時間を設けさせていただきます。プレスの方はもちろん、一般の方の質問も受けようかなと思っておりますので、今スペシャルゲストの方お話しいただいた数々の言葉もありますけれども、伺ってみたいという方いらっしゃいましたら、挙手していただいてマイクをスタッフのものがお渡ししますので、プレスの方、一般の方も含めてご質問があるという方、挙手いただけますか。いらっしゃいますか。いきなり振られてもっていう感じになりますけれども、何か今までお話しいただいたことでも深く、あっ、ちょうどいらっしゃいました。プログラムの真ん中の方、
木さん、あのオリンピックのオープニングセレモニーで何かやりますか？いきなり来ましたね。I would love to, but right now we're not working on I think it should be a Japanese people working on this, but right now we're not involved in the opening. もしあの開会式でも何かやることができればすごく良かったんですけど、まさにだから我々は開会式の方には携わっておりません。やはりあの開会式はあの日本の方々が担当していただいてもいいんじゃないかと思います。ありがとうございます。他に質問ある方はいらっしゃいますか？せっかくの機会ですからね。大丈夫でしょうか？あ、いらっしゃいました。それから方の後ろの方ですね。はい、ドミニクさんに質問なんですけれども、その今回使うようなプロジェクションマッピングの技術だったりは、縮小したり小さいバージョンだったりを、一般の方だったり希望者だったりに提供する予定っていうのは、何年以内ぐらいにご予定してますでしょうか？I think it's just a matter of time right now, because most of the technology starts like for professional industry and then it comes back to the consumer. So there's already a lot of sensors, like you see like the Kinect and technology like this that people have at home. So right now, this is the first version is for professionals that Panasonic has created, but my guess is within 2 or 3 years, the same technology will be available for the grand public and to all in their house.もうあの時間の問題だと思っております。まあ、多くの技術っていうものをまずそのプロレベルのものが始まって、プロレベルのものとして始まって、そしてその消費者っていうものが出てくるという形になります。まあ、そのセンサーなどについてはもう一般家庭でも多くのセンサーなどが使われていると思いますので、まあ、今回作ったものに関しましてはいわゆるそのプロ向けのものなんですが、そのパナソニックさんと一緒に作ったもの、ただまあ多分、同じようなテクノロジーを、一般家庭でも楽しんでいただけるようになるのには2、3年でもう出てくるんじゃないかと私は思っております。ありがとうございます。楽しみにしてます。ありがとうございます。さあ、質問ある方にしますか？お、一方ステージになると左側に立ってらっしゃる方がいらっしゃいます。じゃあこの方、最後の質問とさせていただきたいと思います。メッセンさん、ケントさんの小さいんですけど、子供の頃に例えばテレビを見て真似したとか、あとは鳥を見て見ながら楽しかったとか、なんかそういうなんか子供の頃の興味というか遊びというか、そのあたりをちょっと教えてください。経験ですかね、経験みたいなところかな。僕は子供の時から結構足が速くてですね、初めて自分の足が速いのに気づいたのは、あのうちの家で飼ってたあの犬を散歩してる時に自分が飼ったことがあって、これで俺すごい足が速いんだって思ったのが最初なんですね。でも僕は競技は実はできないんです。あのさっきあの中で卓球とかやったんですけど、すごい下手くそでなんですが、あの一番僕がやっぱ良かったのは、そのとにかく四方八方にいろんな方向にバランスが崩されるようなところで、あの非正地のところですね、遊んだり、だから不意に何かやってくるものを反射的に動くっていうことをたくさんやったんですね。ちょっと専門的になるんですけど、あの実際に人間がボールが飛んでくるのを認識してから打つと、実は卓球の球を打てないぐらい速いんですね。だからほぼ反射で動かなきゃいけないんですけど、こういうあの潜在的に考える前に体が動くっていうようなことっていうのは、子供の時になるべくいろんなことで遊んでいることで鍛えられると思って、そういうことをやったのはプラスだったかなと思います。あの僕が為末さんの隣でスポーツをちょっと語るのはあのものすごい恐縮なんですけれども、あの小さい頃はものすごい体を動かすのが好きで、外で遊ぶのが好きで、で、運動は一応成績が良かったです。でもあの先生に褒められた思い出は、走ったりしてる時にすごくなんか写真撮られて、あのフォームがいい、写真撮らせてくれって言われて、で、あ、そんな褒められ方あるんだと思ったんですね。で、中学校の時にバスケット始めたんですけれども、バスケットの時も先生にあのシュートのフォームがいいと、
でそれをもっと見せてほしいということで、他 の, その同じ学年のバスケ部の子たちにそのフォームを見せたりとかってあって、あ、そんな褒められ方あるんだと思ったんですけど、でも中学を境にですね、僕はあまりスポーツに携わってなくて、スポーツ自体はすごい好きなんですよ、汗かいてね、本来は。ただその最後にやったスポーツがバスケだったんですけど、監督からお前は5人でやるじゃないですか、バスケットって。お前は1人でやってるのかっていうことを言われて、ちょっとチームプレーがあまり向いてないんだなと思って、そこからちょっとあまりスポーツからはそういうふうにあんまりがっつりはやってないんですけど、ただダンスってやっぱどこまで行っても体を動かして、体ありきのものなんですね。で、そんな中で、これは通ずるのかどうかわからないんですけど、やっぱりその一流のアスリートの人たちの体だったりとか、その人たちのプレーだったりとか、で、なんかこう自然界の、ルールにものすごく準ずるものがあるなと思って見てるんですよ。で、僕はその動物園とか行ったりするの好きなんですけど、その動物園のまあね、動物をこう見てると、本当に足音立ててる動物っていないんですよね。で、なんてこう美しいし、なんて静かで、なんて強いんだろうと思うというか、そういう時になんかこう、そこでもなんかこう学ぶものがあり、うん、で、自分が踊りを踊る時には、それが全て生きてきて、だからそこの境目は僕はちょっとあまりわからないんですけれども、なんか通ずるものがあるのかなと思いながら、はい。でも僕はじゃあスポーツマンかっていうと、多分全然そんな自分はそんな人間じゃないので、何もスポーツのことはちょっとごめんなさい語れないんですけれども、ただ体をもちろん動かすのは好きですし、はい、なんか噂だとブレイキンがオリンピック競技になったんですか、なってないですか。なります、好きなやつ。なります、はいはい、っていうことなんで、すごいダンスの、ね、中でも本当に注目なんかもされてきてると思うので、僕はすごく嬉しいなと思いながら、はい、すいません、そんな答えで。ありがとうございます。終了とさせていただきます。そろそろ終了の時間が近づいてまいりました。最後にお一方ずつ本イベント、そして東京2020へ向けてのメッセージを一言いただきたいと思います。まずは私の司会の方からお願いします。松山さん、お願いします。はい、そうですね、先ほども言ったんですけど、なんとか会場に潜り込めるように頑張りたいと思います。ではぜひ皆さんとですね、素敵な多分皆さん東京の人ばっかりだと思うんですけども、2020年に向けて素敵な東京にしていければと思ってます。楽しみましょう。どうも今日はありがとうございました。2020のオリンピックのところで、多分競技に入る方たちは世界新記録を狙っていくと思うんですね。で、それって多分未来のためにあって、その時1ミリでも何かバー1秒でも 0.01 秒でも速くするとかっていうことっていうのが次の人たちへのモチベーションだと思うので、その今少なくとも僕が大人としてここに座っている中で、なんかこう2020年のあれがなんていうんですかね、その時の本当に最高傑作だっていうのは多分日本人全員が望んでるものだと思うんですよ、僕も含めて。そこがすごい、こんなことって不可能を可能にしたんだみたいなものをバーに設定することで、もしかしたら何十年後かの次の東京オリンピックの際に、次はあれを超えようとか、その次のオリンピックの時はあれを超えようとかっていう風に、また次の後世の人たちがモチベーションがどんどん上がっていって、そうやってこう文化は推奨されて、どんどんこうイノベーションされていくと思うんですね。なんでそういう挑戦をとにかく僕自身も自分のフィールドで今後も続けていきたいと思いますし、本当に心からそれに携わる方全員を応援しています。はい、ありがとうございます。はい、オリンピックってずっと長らく人類の祭典っていうコンセプトで来てるんですが、面白いのがですね、ロサンゼルスの1984年ですね、100m の優勝記録が9秒99なんですね。ご存知かもしれないですけど、日本記録はもうすでにこの記録を超えてます。カール・ルイスの記録だったんですけど、僕は長くもうタイムだけを競う競技にいたんですけど、
やっぱり最後の最後、本当の人間の限界を決めてるのはやっぱりメンタルって頭の中にあることで、こういうまあ、こんなもんかなっていう人間の限界の蓋がカパッと外れるようなものを目撃するのがオリンピックじゃないかと思います。それが、まあ、必ずしもみんな知らなくても違う世界でそういうふうにことが起きたらいいと思いますし、今回は私たちの世界の時と違ってテクノロジーが介入してもっと面白いことが起きると思うので、そういう瞬間を目撃できるのを楽しみにしています。では、トミニクさんお願いします。Well, to me, the Olympics is like the single event that comes like every 2 years, that all the world come together, every countries are represented and coming together. So I hope that the Olympics here in Tokyo will be also a spark for all humanity to come together and face the challenges that is happening right now on the planet, and that everybody like comes there proactive and collaborate together instead of focusing on differences.オリンピックというのは実際にその2年ごと、夏冬を含めると夏冬と含めると2年ごとのオリンピックがあるわけなんですけれども、まあ、このオリンピックというものはその世界中の国々が実際に参加する、本当に世界中の国々が集まって一緒にこう競技をするというチャンスなわけです。で、実際にこの東京大会においても、今その世界中においていろんな課題があって、いろんな対立なのもあります。で、お互いにその違いというところに目を当てるのではなく、一緒に集まって積極的にこの、前向きにこう進んでいこうと、そういう大会にその東京大会は楽しんでいくと思っております。ありがとうございます。ということで、ご登壇いただきましたスペシャルゲストのドミニク・オデットさん、亀瀬大さん、ケント・モリさん、そして木本剛さんでした。皆様、改めて大きな拍手をお送りください。少々お待ちください。なお、フォトセッションの時間で一般の方の撮影はご遠慮ください。ご協力のほどよろしくお願いします。